私たち淑徳大学には共に生き共に生かし合う共生のスピリットが流れています。支え合い生かし合う社会の実現のため、常に時代と向き合いながら分かち合う気持ちを大切にする人材の育成を目指しています。小さい頃入院した病院に検診に行っているうちに、看護師の方々の温かみのある姿に強く惹かれたことがきっかけです。私は将来子どもの看護に関わりたいと思っています。病気の子どもたちの笑顔を引き出して、個性を大切に温かみのあるケアを提供していきたいと考えています。また私は保健師課程も取っているため、地域の健康を守る仕事に就くなど幅広いところで活躍していきたいと考えています。すごく温かみのある色彩で過ごしやすい環境になっています。図書室やラーニングコモンズなど自分で自主学習をするスペースも設けられていて、とても学生生活を送る上でいいところだと思います。同じ看護師になるという目標に向かって日々高め合いながら生活しています。また先輩などにはテスト前や実習前などにアドバイスをもらったりして、自分の学びにつなげられるようにしています。実習でお世話になった病院の方に看護師として就職する学生が一番多いです。私は基礎看護学を担当しておりますので、50人から100人の学生を相手に講義をしたり演唱したりっていうことがメインなんですけれども、100人の学生を一括りにするのではなくて、できるだけ一人一人の学生にきちんと対応できるように私としては心がけて関わっています。一方的に教えるのではなくて、常に学生の反応を見ながら、学生が理解できているのかなとか理解できてないかなっていうのを見て補足をしたりですとか、あとは足りないなと思ったら次の時間に、そこをプラスアルファで、やってみたりとか、やっぱり常に学生のことを見て学生の理解状況に合わせながらやるっていうことに努力をしています。学生と教員の距離の近いアットホームな大学だと思います。病院食だからといって美味しくないというイメージがあると思うんですけれども、例えば行事食の時なんかになりますと、今日は美味しいメニューだからねって朝からずっと言ってるおじいちゃんおばあちゃんとかたくさんいらっしゃって、やっぱり入院している方々にとって毎日の楽しみがとても少なくなってしまうと思うんですけれども、そんな環境の中でも食事っていうものは唯一楽しめるものだと思うので、その楽しみを奪ってはいけないと思うので、私は美味しい食事を作ることで人々を笑顔にしたいと考えています。雰囲気はとてもアットホームだと思います。何か分からなかったことがあった時などに
すぐに研究室などに駆け込むと助手の先生方もとても優しく教えていただけますし、学校以外のことでも何か困ったことがあった時などにとても親身になって相談に乗っていただける先生方ばかりなので、温かい環境だと思います。うちの大学は看護栄養学部の中にある栄養学科で、卒業するときには、栄養学士になるんですね。医療系を着眼点に置いて、これから成長させていきたいという学部だというところは明らかなんですが、また卒業生が活躍をしている場に実習生を送っていくというような日々の中では、やっぱり嬉しいことがたくさんありますね。管理栄養士の仕事というのは非常に幅広い仕事がありますので、こうでなければいけないということは決してありません。それからまた皆さんが4年間学習した後に、新しい分野を皆さんが切り開くということも可能なんですね。そういう夢を持ってぜひ積極的に学習をしたい方、この門を叩いてほしいなというふうに思います。